いつもご視聴ありがとうございます。 FJT アウトドアです。今日は久しぶりによく来ていた八重地に来ています。ちょっとこの間にですね、いろんな方もここ使われたみたいで、結構残念なことに焚き火跡が結構多くて、夜というか焚き火するときに、使えればそれも燃やしきって2箇所あるんですけど、1箇所ちょっと崩してあまり分かんないように、あと残らないようにして帰ろうかなと思います。で、一通り設営終わったので、一杯炭酸水を飲もうかなと思います。設営するときちょっと天気が怪しくて、これは降りそうだなと思って結構急いで設営したんですけど、途中からかなり日が照ってきて結構暑くなりました。で、今日も時期もだいぶ涼しくなってきたかなと思って、AO の保冷バッグではなくて、イスカのこういうちっちゃいやつに、冷やしておきたいものを入れて持ってきてます。それではこのいつもの保冷缶クーラーで、それではいただきます。うまい。今時刻が1時前ですね。まだお昼も食べてないんですけど、全然お腹空いてないんで、もう少ししたら焚き火をちょっと始めて、それでちょっと調理して食べていこうかなと思います。予報は結構ぐずつくというか、小雨が降る予報だったんですけど、来てみたら割と天気良くて結構日差し強いですね。それでは、最後までご視聴よろしくお願いします。今日はですね、ソロストーブの、タイタンですね、下から2番目のサイズ、それを使ってですね、ペレット燃料で、着火というか調理をしていこうと思います。で、ここに全部ペレットを10キロで買って、こっちの防水のバッグの方に移して、これが今どんぐらいかな、 1.5 ぐらいあるから、結構量あります。なんで明日もし雨降っても、なんとか焚き火で、調理できるかなという感じですね。天候悪い時だったり、薪が湿ってたりとか、そういう時はちょっとこれ便利かなと思って、ちょっと試したいなと思っています。で、この中へ、ロストル、ペレット用のロストルを入れて、この上にペレットを入れて着火していく形になりますね。
雨降りそうなんで、今のうちにこの袋に全部焚き逃げの後の炭を全部移していきたいと思います。よし、こんなもんでいいかな。そしたら、焚き火跡も10分ぐらいかけて元通り近くにはなったと思います。綺麗になったんで蒸らしておいたご飯を、いただこうと思います。そしたら冷やしといた、炭酸水をいただいて、ちょっとご飯を見てみます。よいしょ。今日は、チャーシュー炊き込みご飯ですね。おお、すごい。こんな感じです。ちょっといただきます。一口だけ先にいただきますね。うまい。ご飯はあんまり味付いてない。でも美味しい。油がよいしょ、ございましもうチャーシューただでさえ柔らかかったのがもうトロットロになってますね。とりあえずチャーシューをして、最悪。あとネギをネギを散らしてですね。よし。はい。出来上がりです。それではいただきます。うまい。片葉もちょうどいいですね。もうちょっと醤油入れてもよかったかもしれない。ちょっと甘い。うまい。うまい。
うん、やっぱり醤油の方が美味しいですね。どっちもうまいけどやっぱ醤油の方が美味しい。